かい食感を持って、そっと書き抱くような紅人、新高小夫の麗しい神様。森のこの下道は、人の心を優しくする。梢を通して漏れてくる雨しだりの音に聞き入り、無邪気な小鳥の声に見すまし、果ては森を離れた白雲の動きに見とれては、僕の心は間もなく全き平静の故郷へと帰る。一万尺内外の高度に至って森林帯は忽然と開け、高山系が現れる。シナ西部の高山に生育するニイタカ白身が低く地を這い、緑のむしろを展開する。またニイタカシャクナゲが驚くほど大きな群落を表し、絢爛たる花園を見せることもある。